にちは。はじめまして。セアムホメット申します。セアムと呼んでください。私は24歳です。私の誕生日は2000年3月24日です。マリバグのアパートの4階に住んでいます。近くにポリスラインがあります。জগন্নাথ ইউনিভার্সিটি তৈを大学を卒業しました。今、ビゼットで午前9時から午後4時まで日本語を勉強します。趣味はクリケット、バドミントンをすることです。プログラミング言語で Python と JavaScript ができます。休みの日はよく映画を見ます。今週、友達と映画館で映画トゥファンを見に行きます。どうぞよろしくお願いします。